前って本当。僕がすごいんじゃないんですよ。お前がすごいんだよ。小野くんですよ。いや、お前じゃねえ。まあ小野くんもまあまあだけど、二人のとんだけどね。すごいよね。一人だけでは何もできないんですよ。ひどい。小野くんがいないとね、悟り開いちゃって。小野くんが人気あって僕はそれに預かってるだけなんです。こいつお酒飲んだら悟り開くぞ。いやでもすごいよね。ねえ。あのこいつら。